ただくのはスリランカの映像です。ちょっと暗いのようとした雰囲気になるよね。この番組はドローンや VR の最新技術が切り開く教育の新たな可能性を広げていくことを目的としています。本日はこちら、ドローンで旅をしてみよう。イエーイ。今からドローンで撮影したとっても綺麗な映像をお見せしますので、少しでも旅気分を味わってくださいね。はい、はい、さて今回見ていただくのはスリランカの映像です。それでは早速映像を見ていきましょう。はい。いっぱい建物建ってんのに人が少ない。
そうだね、でももっと面積がギュッとちっちゃいから、スリランカの方が土地がもうちょっと国自体は大きい。ちなみにスリランカの首都は、ちょっとこれ私も言えるかちょっと難しいんですけど、スリジャヤワルダナプラコッテ、スリジャヤワルダナバナ、スリジャヤバナナバナナ、スリスリスリ、日本人には早口言葉みたいですごく言いにくい、スリスリジャヤジャヤワルワルダナワルダナワルダナプラプラコッテプラコッテ、ちょっと覚えられないねこれね。ちなみに最後の方に出てきた大きな岩っていうのがあると思うんですけど、これがシーギリアロックと言いまして、シーギリアロック木の土みたいな感じで、木かなってる、そう、岩なんだね、森の中だから木がこんなにでっかくなったのかな。ちなみにこのシーギリアロックなんですが、空中宮殿と言われていて世界遺産にもなっています。富士山みたいな、そうだね、富士山と一緒だね。ちなみにこのシーギリアロックには悲しいエピソードがあって、世紀後半に権力争いの末、王であった実の父を殺害し、自らが王位についた息子の王が父を殺した後悔から、かつて父の夢であったシーギリアロック宮殿を建設したそうです。しかしそこでの暮らしの中でも後悔が消えず、自ら命を絶ったそうです。ちょっと悲しいエピソードですね。お父さん殺しちゃって、で自分で、あ、殺しちゃったと思って、自分も最後自分で死んじゃったっていう悲しいお話です。そうだね、ちょっと暗い土曜とした雰囲気になるよねということで今回はスリランカを紹介しました。皆さん今日はどうでしたか？なんかスリランカって都会みたいなイメージがあったんですけど、スリランカってこういう村とか森が多いんだなっていうことを初めて知りました。それではスカイハイトキッズ